皆さんこんにちは。毎月歌舞伎座からお届けしてますけども、今月4月も歌舞伎座に来ました。第3部玉三郎さんと仁左衛門さんの桜姫吾妻文章をお届けします。36年ぶりに2人で上演するということで、美しい姿が見れるんじゃないかと思います。悪い姿も見れるでしょうか。楽しみです。なお2階の桟敷席初めて取りました。桟敷席がどんなものかを皆さんにお届けします。それでは歌舞伎座に行ってみましょう。レッツゴー。お久しぶりだな。ということで今この間です、桜姫吾妻文章、素晴らしいですね。実は久しぶりだなというのは、釣り鐘権助が桜姫玉三郎に胸元に手を差し伸べて差し入れて、つぶやく言葉です。悪い男ですね。もうそれに感じる桜姫、それを固唾を飲んで見守る観客ということで、やっぱりリアルの生、リアルの舞台は素晴らしいです。感動的な美でした。悪の美がふんだんに詰まってますね。そして人生の、いろんな巡り合いでつながった人生を描いているように思います。最初に私の家の近くの長谷寺が出てきました。長谷寺の僧の清源が稚児と恋に落ちてしまって、そして江ノ島で心中を図る。江ノ島よく行きます。そしてでも自分は死ねない、稚児は死んでしまう、菊姫丸ですねが死んでしまう。そして次の場面は今度は清水寺です。すっかり偉くなった清源、そしてそこに美しい桜姫が家が没落して、自分はもう剃髪して、出家するということで、それを認めるか認めないかということで、でも左手に障害があります。もう制限が照明を上げるとその左手が開くと。でも実はその左手から出てきた香箱には、制限という名前が刻まれていた。そして次の場面ではいよいよひなびた家で、桜姫が剃髪しようとすると。みんなは止めるけど自分は剃髪するんだと。でもそこで実は釣り鐘権助が出てきます。釣り鐘権助に一晩だけ侵されて、でも忘れられないと。釣り鐘権助が釣り鐘と桜のタトゥーを見せる、入れ墨を見せる。そうするとハッと桜姫が知って、自分にも同じ釣り、タトゥーを入れた、入れ墨を入れたと。この人はもしかして、恋焦がれてきた人だというのが分かって、そこから男と女の色恋の時間になります。素晴らしい、美しくてかっこよい2人がまさに久しぶりに巡り合って相引きをするというとこです。それを僧が覗き見る、もう悪さの頂点ですね。そして、その相引きのところを見つかって、その濡れ衣をなんと偉い僧清源に着せると。もう清源は以前自分にその中央を殺したという負い目があるので、やむなく引き受けてしまう。すごいですね。そこに桜がハラハラと散って、そして、桜姫が玉三郎の助かる姫がよいよと泣き崩れて申し訳ないというところで終わりました。さあ次の後半はどうなるか。そして、実は6月にも続きがやります。6月と4月で完成します。
まず4月の後半に行ってみましょう。それでは中間のレポートでした。レッツゴー、素晴らしいです。4月歌舞伎座、桜姫東文章の4月は上の巻でした。6月が下の巻です。いや最後すごかったですね。じらしにじらして、2人聖剣と桜姫が川のたもとで、会えるか会えないか、ずっと暗がりの中で、お互いを思い出しながら、子供もいる中で、でも最後会えずに終わってしまうっていうすごい終わり方でした。これは6月の下の巻も見ないともうたまりません。いやすごい、さすが鶴屋南北、先日のこの舞台にした俺の家の話も、工藤官九郎で面白かったですけども、さすが鶴屋南北、すごい脚本です。もう人生の機微、いろんなもう伏線、そして美しさ、そして、人生のエロス、まあ、そういうものすべて、詰め込んだような鶴屋南北の桜姫でした。もちろん仁左衛門さん、玉三郎さんもすごい往年の美しさ、かっこよさ、悪さ、まあ、すべて完璧でした。びっくりしました。年を感じ出せないです。年齢いってる方も元気になるような話でした。そして桟敷席、座り心地よかったです。前にいろいろ資料も広げられるし非常に良かったです。いやそれにしても驚きました。歌舞伎すごい、ほとんど満員でした。満員の歌舞伎座から、また、5月も6月もレポートしたいと思います。それでは、いいねしてくださると嬉しいです。非常に素晴らしかった、盛り上がってる歌舞伎座から今日は失礼します。それではまた。